どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、あんまり注目されていないフリーセゾンプラチナビジネスクレジットカードのですねポイントサイトの案件がアップしておりますんで、本日ねこちらね解説やっていきたいというふうに思います。このクレジットカードですね、ほとんどの方ね知らないと思うんですけども、このフリーセゾンアメックスプラチナビジネスカードはですね、セゾンのプラチナビジネスカードというふうになっておりますんで、JAL マイルをね貯めるねメインカードにもなり得るクレジットカードなんですよね。ですので JAL マイルをですねメインで貯めようと思っている方はですね、ぜひね参考にしていただけたらなというふうに思います。まず基本スペックからですね、年会費は2万円、初年度200万円利用すると翌年1万円のね割引があるっていった感じになります。基本還元率は 0.5%、 1000円決済で5ポイントがね貯まるっていった感じになります。貯まるポイントはセゾンということで永久不滅ポイントが貯まるというふうになっていて、追加カードはですね1枚につき3000円、 ETC カードについてはですね発行手数料と年会費ともに無料っていう風になっております。国際ブランドはアメックス、発行元はクレディセゾンっていった感じになっておりまして、こちらのクレジットカードはですねアメックスなんですけども、セゾンアメックスということで、プロパーのカードであるアメックスのクレジットカードだと税金とかのね支払いのポイント還元はですね悪くなったりするんですけども、こちらはですねアメックスの国際ブランドなんですけども、発行元はねセゾンということになっておりますんで、税金の支払いに関してもですね満額ポイント付与されるっていう風になっておりまして、またですねモバイルスイカであったりモバイルパスモであったり au チャージもですねポイント付与対象という風になりますんで、 au ペイにねチャージした場合ではチャージに対してポイントがついてですね、 au ペイ利用時でもポイントポイントがね獲得できるっていった感じになりますんで、こちらね二重取りすることが可能です。またですねこちらのフリーセゾンアメックスプラチナビジネスカードですね、セゾンマイルクラブっていうのにですね、本来こちら4000円年間かかるわけなんですけども、こちらは無料っていうふうになっておりますんで、JAL マイルの還元率は 1.125% っていうふうになっております。また最大還元率はですね 1.375% っていうふうになっております。こちらについてはですねちょっと後で解説しますね。またプレチナカードということで国内外のですねクレジットカードのラウンジが利用できるっていった感じになっておりまして、プライオリティパスもですねこちら付帯しております。またホテルステータスっていう感じでタブレットプラスっていうねホテル特典も付与というふうになっておりまして、こちらもねもちろん無料で利用できるわけなんですけども、このタブレットプラスっていうのは対象ホテルでですね無料でアップグレードとかですね、ホテルによって特典は違うわけなんですけども、朝食はね付帯するっていったねサービスがあります。またですねこちらセゾンのねプラチナカードということですんで、プラチナコンシェルジュサービスっていうのが利用できます。またですね海外サポートデスクであったりコンシェルジュサービスとねちょっと似てる部分であるんですけども、海外でねトラブルになった場合に日本語でね対応してくれる海外アシスタントサービスっていうのも付帯しております。また旅行保険もね充実しておりまして、国内外ともにですね自動付帯っていう風になっておりまして、海外旅行保険についてはですね飛行機遅延とかですね手荷物の保証などもあるっていった感じになっております。これ以外にですねセゾンのプラチナカードって特典ね結構たくさんあるわけなんですけども、個人的にはですねここら辺が大きい特典かなっていう風になっております。細かい特典ね知りたいっていう方はですね公式サイトもですね概要欄に載せておきますので、そちらね確認していただけたらなっていう風に思います。またですね年会費についてなんですけども、こちらプラチナカードっていうことなんですけども、年会費は2万円ということで、初年度はね受けられないんですけども、2年目以降はですね年間の利用額がですね200万円超えると年会費がね1万円減額されるっていうね、珍しいプラチナカードというふうになっております。またプライオリティパスについてなんですけども、こちらね無料で付帯しているっていう感じになりまして、プライオリティパスといえばですね年会費1万円のね楽天プレミアムクレジットカードがですね有名なわけなんですけども、こちらのクレジットカードに関してはですね同伴料金がですね本来3000円っていう風になるわけなんですけども、
こちらのクレジットカードだとですね、1000円、ね、割引が入るということで、同伴者料金もですね、2000円で、ね、利用することができるんですよね。次にですね、JAL マイルの還元率に関してなんですけども、基本還元率はですね、無料でセゾンマイルクラブっていうのがですね、入会できるっていう風になりますんで、1000円につき 1.125 JAL マイルがね、貯まるクレジットカードっていう風になります。またですね、最大還元率は 1.375% ということで、こちらはですね、セゾンのクレジットカードのね、アプリであるセゾンポータルっていうね、アプリがあるんですけども、そちらでセゾンクラッセっていうね、スコアがありまして、そちらのスコアをですね、6まで上げるとですね、永久不滅ポイントがね、2倍になるっていうね、特典があるんですよね。このポイントを考慮するとですね、最大還元率っていう風になりまして、1.375% がね、貯まるクレジットカードっていう風になるわけなんですよね。ですけども、このセゾンクラッセのねスコア自体の上げ方っていうのはですね、基本的に公開されてなくてですね、スマートフォンアプリのねキャラクターであるペントス君っていうのがいるんですけども、彼にですねスマートフォンアプリを開いてよく会いに行ったりですね、アンケートに答えたりですね、あとはクレジットカードを利用していくっていう感じでね、まあそういう方法でね、このスコアを上げていくと永久不滅ポイントがね2倍になるっていった感じになるんですよね。私の友人でですね、セゾンカードね、メインカードにしている方はですね、毎月ですね最高スコアね維持しているっていう感じになりますんで、できないことはねないというふうに思うんですけども、やはりですね、もしこの JAL マイルの最大還元率を出したいのであればですね、こちらのカードをですねメインカードにしていただくっていう必要があると思います。次にですね、ポイントサイトの案件ですね。ポイントサイト EC ナビでこちらのクレジットカードですね、フリーセゾンアメックスプラチナビジネスカードですね、5万円のねポイント付与ということで案件ね出ております。でこちらのね利用条件なんですけども、発行後翌月末までに50万円っていうね決済が必要っていう風になります。かなりねハードル高いですよね、50万円ということで。また今はですね、もう9月の終わりということですんで、約ね1ヶ月間ぐらいしかねこの利用できる期間がありませんので、このハードルをですね超えられる方はですね、ぜひね狙っていただきたいなっていうふうに思います。で利用先についてはですね、特にね制限がありませんので、 Amazon ギフト券のね購入であったりとかですね、各種チャージとかでもですね利用することはできますので、もしね狙いそうであればですね、ぜひね狙っていただきたいっていうふうに思います。年会費はね、まあ、税込みで2万2000円かかるわけなんですけども、こちらね達成できれば5万円分のポイントねもらうことができますんで、まあ、初年度のね年会費も余裕でねペイできてしまうっていう感じになりますんで、利用できそうな方はですね、ぜひ積極的に狙っていただきたいなっていうふうに思います。またこのクレジットカードはですね、ビジネスカードっていうことで名前がねビジネス名前入っておりますけども、セゾンのねビジネスカードっていうのは会社のね書類とかが一切必要のないねクレジットカードっていう風になっておりますんで、会社員の方でもですね発行することが可能です。またですね、こちらはクラウド会計ソフトのフリーというね会社の、まあ、提携しているカードっていう風になりますんで、こちらはね独自特典っていうのがねあります。まあこちらの特典に関してはですね、利用できる方はですね、まあ限られるかなっていう風に思うんですけども、もしね気になる特典があればですね、こちらもね一応ね提携カードでこちらの特典もねついておりますんで、ぜひね利用してみていただけたらなっていうふうに思います。いかがだったでしょうか。今回はフリーセゾンプラチナビジネスクレジットカードをですね解説させていただきましたけども、まあ、最後までね動画見ていただいた方は、このクレジットカードの特典聞いたことあるなって思ってる方ねいらっしゃると思うんですけども、本家のセゾンアメックスプラチナビジネスカードってありますよね。あちらのクレジットカードとこのフリーのセゾンプラチナビジネスクレジットカードっていうのは特典ね一緒なんですよ。特にね大きな特典の違いっていうのがないっていった感じになりますんで、まあ今回はですねフリーセゾンプラチナビジネスクレジットカードをね解説させていただきましたけども、先月あたりだったかな、本家のセゾンアメックスプラチナビジネスのですね同じようなクレジットカードのね
案件がありましたけども、そちらの案件ですね、利用できなかったっていう方はですね、こちらのクレジットカードであってもですね、 JAL マイルをね貯めるメインカードにもなりますし、ポイントサイトの案件としてもですね、まあ50万円っていうね決済は必要なんですけども、5万円分のねポイントがもらえるっていった感じになりますので、こちらもですね 70% で ANA マイルにね交換することもできますので、狙いそうであればですね、ぜひ狙っていただきたいなというふうに思います。今回の動画はね、こんな感じで終わりたいと思います。この動画が役に立った方、いいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッターもやっておりますので、フォローチェックしていただけるととても嬉しいです。私のチャンネルでですね、こういった ANA マイル、JAL マイル、お得情報、クレジットカード、マリオットボンボイホテル、ヒルトンホテルのことについてね、発信させていただいておりますので、チャンネル登録してない方ですね、ぜひチャンネル登録していただけるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。